シルが溶岩を収めてくれている。今のうちにやつ、you
出る。クライブ、コアを。これを使って見てるか、シド。これが俺たちの第一歩だ。コアが、マザークリスタルが。もうすぐ消滅するわ。なんだと。貴様、自分が何をしたのか分かっているのか。ええ、分かってる。だって私は汚れた血を持つ悪党なんだから。クリスタルを崇めるのはもう終わり。終わったな。なんとか。体の痛みはどうだ。少しだけ。無茶をするなと言っただろう。心配かけてごめんなさい。でもこうでもしないと私は胸を張ってあなたの隣にいることができないから。クライブ見て。なぜフェニックスゲートと同じものが。長くはない。脱出しよう。ええ。ジル、どんなことがあっても胸を張って生きていくんだよ。
ジョシュア様、こちらへ。あ、違う。何かお薬を。親切にありがとう、お嬢さん。でも私は大丈夫だから、あなたの気持ちだけいただいておくよ。そうですか。ではお大事に。今一瞬わずかに兄さんを感じたよ。まさか。アルテマの意志が兄さんに近づいたんだ。この5年動きがなかったというのに。封印が弱まっているのか。ジョシュア様、君の手が汚れてしまう。難民たち、彼らも行き先は同じだろうか。仕事と食事を求めてクリスタル自治領へ向かっているのでしょう。黒の一帯の広がりとともに難民は増える一方、さらにダルメキア軍が動いてからは交易も制限されています。しかしジョシュア様はなぜ自治領へ。リオン・ルサージュに会う。ではザンブレクの王子に謁見を。武勇誉れ高き青龍騎士にして、オーディンと並び最強と謳われるバハムートのドミナント。子供の時に一度だけ会った。噂に聞こえる彼の人徳はあの頃から続けた努力の賜物だろう。ですが我々の話に耳を傾けてくださるのでしょうか。世界はゆっくりと混乱に満ちていっている。ザンブレクも例外じゃない。この混乱の陰に奴のアルテマの存在を感じるんだ。僕が思っているままの彼なら、ルサージュ教ならきっと何かに気づいているはず。マザークリスタルが失われ、約束された繁栄は揺らぎ、黄昏が世界を包む。クリスタルの加護の下で生きるのは仮初めであれ幸福だ。だがそれは自らを檻に閉じ込めるのと変わらない。一方で加護を離れて生きるのは苦難の道。でもそれは同時に僕たちが自由を手にするということ。人が生きていく上で必要なのは加護という名の呪縛か、混沌という名の自由か。僕にはまだ答えがわからないよね、兄さん。ジョシュア様、ダルメキアを迂回しましょう。多少遠回りになったとしても休みながら進むべきです。お体を大切になさいませんと。大義をなすためにも。分かった、そうする。行こう。
陸軍の奴らに未だ自治領に入ることすらできんとは何をやってるのか。ザンブレクの守りが想像以上に固く手こずっておるのだ。貴様ら海軍も少しは役に立ってみせろ。クリスタル自治領を我が物にしようとは忌々しいザンブレクめ。だがこの被害では撤退も考えねばなるまい。戦から遠のくほど判断もできなくなる。連中が手強いのは地の利を生かしているからだ。自治領の特異な構造をな。それに加えて奴らが蓄えている食料は数年分。持久戦でもこちらは分が悪い。さてご列席のおいら方、後先考えずに始めた戦の戦況には満足かね。軍は疲弊し補給すらままならんじゃないか。貴公が戦場に赴けば事態は早々片付くのでは。もし俺が出れば奴らもドミナントを出す。タイタンとバハムートによる召喚獣合戦だ。自治領解放の戦で島ごと沈めてもいいのなら望み通りにするが。そこまで言うなら相談役としての妙案を聞かせていただきたい。まさか侵攻後アナベラ。まさか。なぜここにいるんだ。一体どういうことだ。クプカ卿、これはどういうことか。無能どもめ、祭り事とは常にこうやって手を打っておくものだ。しかし、評議員どもの面は滑稽だった。ここにあんたが来るとは思いもしなかっただろう。なあ、アナベラさんよ。かくいう俺もあんたの姿を見るまで誘いに乗ってくれると思わなかったがね。クライブ・ロズフィールド、滞在人シドの正体がまさかあんたの息子だったとはな。さぞ驚いたのでは。さて一体何のことだか。罪人の知り合いなどおりません。産んだ覚えもない。私はただオリビエ皇太子殿下に付き従い、このくだらぬ戦を終わらせるために参ったまで。まあいい、あんたの承諾さえ得られるなら十分さ。シドは愛するベネディクタの仇、必ず血祭りにあげてやる。俺の手で確実に。そうすりゃあんたに残った汚点も消える。ようやく枕を高くして眠れるってわけだ。
その代わりザンブレクの方の舵取りは任せたぜ。親愛なる信仰豪様、女一人のためによくやるものよ。ドミナントといえど、やはり下船の血が流れていては、哀れで醜く愚かなこと。もうすぐですからね、オリビエ。私の可愛い坊や。もうすぐ、ザンブレク公国はあなたのものに。正当なる第一皇位継承者としてあなたが。ザンブレック信仰の座につくの、そして全てが潰し合った先、新しい世界はあなたのものになるのです。